9時からの夜公演の今は準備を終えて一段落といったところで、皆さんとちょっとショールームでお話ししようかなと思いました。はい、ナイキです。お昼公演は最近ちょっとハマってる、ここ編み込みしてあの髪の毛を下ろすっていうのをやったんですけど、夜公演ではなんと安定のお団子私といえばお団子っていうのがあの結びつくかとは思うんですけど、でもね、いつもはもうちょっと低めのお団子なんですけど、ちょっと高めに位置をちょっと高めてはみました。どうでしょう。あ、公園行きたかったけど当たらなかった、応募してくださってありがとうございます。私ね、ほんと3ヶ月ぶりの劇場公演で、で、もう劇場公演コロナ禍でやっぱコールができなくなって、でそれを解禁したんですけど今年。そう、でもそれもまだ経験してなくて、私ずっと公演に出れてなかったから、で今日初めてそのコールを解禁した劇場公演をね、あの体験したんですよ。なんかすごい嬉しかった。歌わりんとことかで超絶かわいいなぎちゃんみたいな言ってくださって、なんかあ懐かしい、あこんな感じやったなとか思って、やっぱファンの皆さんの声で私たちは 100% 以上の力が出るなっていうのを改めて感じました。なぎさコールしたい。あ、おなぎ、駄賀城見るでよろしくお願いします。駄賀城、駄賀城って略してるんですね。そう、今日は駄賀情熱はあるドラマの放送ですね。私は山里さんと無事あのお付き合いさせていただくことになりまして、丸山かりんちゃんというね役で出演させていただいてます。日曜日の楽しみ、わー嬉しい。もうめっちゃ普通に私も出演させていただいてるんですけど、もうただただだが情熱はあるのファンとして見てます。もうね、ほんまにもう山里さんもめちゃくちゃかっこいいし、若林さんもめちゃくちゃかっこいいし、なんかその生き様というか、たくさんの人生でこうもがき苦しみ悩みでもこう乗り越え、自分なりに突き進んで我が道を突き進んでいくみたいなところがめっちゃ勇気もらえます。でそれで結果今の山里さんと若林さんっていうあのお二人の立ち位置があるって思うと、こんないろいろ苦労されたのに今があるっていうことはって、なんかちょっと希望も持ってる感じがして、セリフ覚え大変じゃないの。でもね、なんかその本当に、あ、おはようございます。ダンスの先生、お疲れ様です。そのあのかりんちゃんは、丸山かりんちゃんは山里さんのことをすごい思ってて考えてて、一生懸命取り組んでる姿勢をすごくかっこいいって尊敬してて、で自分もそのお菓子の商品開発の会社で働いてるんですけど、その仕事をこう一生懸命頑張ってるから、仕事を一生懸命頑張るっていうところがこうお互いのなんか真髄にあるっていうか、だからなんかほんまに私もなんかかりんちゃんと同じ気持ち、多分ほんまに普通にその状況があったらなんかかりんちゃんみたいに自分もなるんじゃないかって思うから、なんかセリフとかも、ね、共感するからこそあんまり大変やなと思わなかったです。誰も聞いてないじゃないですか、私のコメント見たら
机上の空論上臭そうだったねとかさヤッホーとかさ私がこんなにドラマのこと一生懸命さ話してんのに、小島さんにも共感してあげて。小島かりんちゃんね、確かにそうなんですよ。でね、その私はあのデイデイっていう朝のニュース番組に毎週金曜日、各週金曜日出させていただいてるんですけど、そこで山里さんがね MC でお会いさせていただくけど、なんかやっぱその今までの台本とかも全部見てて、山里さんがやっぱりすごいなって尊敬するし、なんか不器用ながらにこうまっすぐ、なんかその全力なところもすごいかっこいい、努力もかっこいいし、ちゃんと自分で反省して次にこう生かしていくっていう姿とかも、なんかまっすぐでいいなとか、すごいそういう気持ちがいっぱいあるから、デイデイで共演したらなんか余計、あ、山里さんなんか人としてやっぱかっこいいなって。でデイデイのニュースでももうすごいどしっともう構えるっていうか、もうそこでも尊敬することばっかりなんですよ。ずっと放送してない時とかも、もうみんなと気さくにお話ししてくださって、でも放送ではもうしっかりしたニュースもしっかりされて、自分の意見とかもなんか言ってらっしゃって、すごい心に響くし、もう人間力がすごいなって誰も聞いて、お化粧うまいですねっていうコメントそう、 MC としても芸人さんとしても人としても尊敬される、尊敬してます。ウィンクの CM ありがとうございます。そう、ウィンクの CM 皆さん見てくださいました？テレビで見たよっていう方いらっしゃいますか？テレビで、あのね、 CM の始まりがね、吐息から始まるんですよ。それが聞こえてきたら、あ、あ、なぎちゃんの CM やって言ってこう走ってね、見ていただきたいなって。あの母とかもね、いろんなパターンだったんですよ。いろんな歯くださいって言っていただきたい。自分なりにいろんな歯をね表現してみたりとかして。だからさ、その普通にだが情熱はあるの放送を見てて、 CM でウィングの CM 流れたりとか、デイデイとかでも流れたりとかして、なんか嬉しく恥ずかしくでも嬉しいみたいなあ、上司もね、ありがとうございます。新しいね、可愛い CM ですよね。なんで雨垂らすの？だからね、皆さんね、今日はね10時半、私だから絶対ねドラマリアタイしてるんです。で、山里さんがあのツイッターでね、全部ねずっとつぶやいてるんですよ。その放送見ながら、こここうだった、こうだった、こうだったって、それもねすごい楽しいから、それもこうチェックしながらっていう、いろんな楽しみ方ができるドラマです。あ、梅雨ギフト、皆さん見てくださいね。ついでに CM も見れるので。いやー、ほんまにこんなドラマに自分が参加させていただけたこと、どんだけ幸せやねんって、どんだけ運が良かったんだって。あ、タワー来ました。
ありがとうございます。このもうほんとすいません、タワーのね見方が分かんないんです。タワーくださった方はどなたでしょうか、教えてください。あ、タワー星んさんありがとうございます。でね、そのドラマでね、しずさん役の富田美優ちゃんね、その美優ちゃんともすっごい仲良くなって一緒にねご飯行ったりとか、もう2回行ったんです。しかも2人でご飯をもう2回も行く仲になって、なんかそういう、もう美優ちゃんもねめっちゃ素敵な方で、もともとドラマとかそう見てて、うわ美優ちゃんすごい素敵な女優さんやなと思って尊敬してたっていうか、なんかすごい好きやって、でドラマ共演させていただけるってなってめっちゃ緊張してたんやけど、すごいね気さくで、なんかもう会った瞬間から壁を全く感じなくて、あーなんかすごい仲良くなりたいって、いろんなお話してお話聞きたいと思って、でそっからそう一緒にご飯行って、でみゆちゃんがすごいグルメやから、みゆちゃんのおすすめの串カツ屋さん行ってめっちゃ食べたりでタイ料理が2人とも好きで、だからまたみゆちゃんおすすめのタイ料理屋さんにこの間行って2人で食べてとか、でその後カフェ行ってケーキ食べてみたいなあ、タワー今1位のケンさん、あ、ケンさんありがとうございます。なんかこう全く違う職業の方とお話ししたりとかする機会なかったから、メンバーとかあとバラエティの現場でお会いする方とかじゃない、またその女優さんっていうみゆちゃんから聞く話はもう全部がなんか金言で、私にとってだからなんかすごい楽しい、ワクワクする、なんかそういう素敵な出会いもたくさんあるドラマ、素敵なだが出会いがあるっていう、でスタッフさんもねめっちゃ優しい方ばっかりで、もうなんかもう大好きになりました、その現場がすごい楽しくてまた美羽ちゃんじゃないんですよ、申し訳ないんですけど、15分経ったら終わろうと思います。揺れてたらごめんなさいね。森本ちゃんはムードメーカー、あ、森本慎太郎さん、そうですね、なんかその山里さんパートと若林さんパートがあって、だからそこはね全くこう交わらなくて、私はその森本さんとかその美羽ちゃんとかあと柳沢慎吾さんとかその皆さんとしかほぼお会いしてなくて、一緒のドラマなんですけど、でもなんかねもうすごい、そうですね、すごくなんか気さくにみんなに気遣ってこう盛り上げてくださるし、演技ももうだから私が普通その撮影が始まる前まで普通に喋ってお話ししてたのに、急に始まったら山里さんになるから、なんか自分だけなんか自分のままですごい恥ずかしくなるっていうか、こんなんでいいんだろうかみたいなとか、あとちょっとコミカルなシーンとかね演技とかもあるんですけど、なんかそういうのもすごい面白くて、なんかすごいなって、自分が
私が山里さん役することないと思うんですけど、自分が山里さん役やった時にこんな風にできるかと思って絶対できないから、天性のものなんだと思って。あ、15分経過しましたね。夜公演終わりもショールームします。あ、そう、藤井さん、はい、あの藤井さんもね出演されてて、若林さんのパートの方で出演されてて、で、あの土曜ダメよでね藤井さんとご一緒してるんですけど、そこでドラマねって、なんかずっとね私のその女優さんの夢とかも応援してくださってて、でドラマ一緒やけどなんか会えないねみたいなとか話してて、で私がもう撮影前、もう撮影が、あ、その土曜はダメよでお会いした時がまだ撮影前やって、あと数日後に撮影みたいな感じやって、でもともと藤井さんはそのちょっと前にもうドラマの撮影されてて、でなんかすごい不安やったから、その収録1本目と2本目の間のちょっとした休憩の時にもうこんな質問藤井さんにするのはすごい申し訳ないけど、でもちょっと頼らせていただこうと思って、なんかドラマの撮影、もうすごいこんな大まかな質問で申し訳ないんですけど、ドラマの撮影ってなんかどういう風に挑んだらいいんですかみたいな、そのセリフとかも全部自分でこう考え、なんか自分で決め込んでやりすぎたらまたそれもそれでなんか違うのかなとか思ってとか言ったら、藤井さんがもう本当にすっごい親身になって、藤井さんの経験とか自分がそのドラマを今までたくさんの作品とか舞台とかもされてて、そこで感じたこととかなんかいっぱい、もう私のためだけを思った言葉をたくさんくださって、もう何の出し惜しみもなく全てをもう言ってくださって、もうほんま今でも泣きそうになるんですけど、もうめっちゃね、ほんとその藤井さんがね言ってくださった言葉を胸に撮影に行ったら、もうほんとこれを知っててよかったって、本当に藤井さんのおっしゃってた通りやと思って、うん、なんか泣きそうになってくるそうね、内容とかはもう自分のね心を胸の中に大切にしまっておきたいなと思うし、また言うタイミングがね、お話しするタイミングとかあったらにお話したいと思うんですけど、でもなんか本当に自信をいただいたし、うん、なんかこの言葉をいただいてドラマに参加させていただけたことは今後の人生ちょっと左右されるんじゃないかっていうぐらい、そう、嬉しかった。なんかこういう素敵な、今までバラエティで自分はこう頑張ってきて NAB に入ってバラエティ頑張ってて、土曜はダメよに参加させていただけることになって、そこで藤井さんとご一緒してとか、なんかそういういろんな巡り合い、そっからまたドラマにつながって、またそうドラマで藤井さんとご一緒してとか、なんかそういういろんな今までの自分の人生経験したことがこうつながっていってる感じがもうめっちゃ幸せで、なんかこういう出会いとか素敵な方とご一緒させていただいている時間とか本当大切にしたいなって思いました。やばい、もう時間やばい、ちょっともう声始まるありがとうございました。お名前読めなかったんですけどすいません。え、今何時ですか？あ、みんな着替えてる。36分です。